つなげた状態でメーターをブルーを指しています。これがグリーンまで行かないとダメですね。ガス量が少ないのが分かります。最初に、このホースの中に空気が残ってますので、それを簡単に抜くんですが、缶の方のここをちょっと緩めましょう。この状態で、エンジンをかけてエアコンをかけます。最大でかけます。内気循環で。ちなみに窓は全開にしておきます。どんどん針が徐々に動いて、これがグリーンのラインに行って、圧力が車内と缶と一緒になると止まります。でしょうか。